皆さんお久しぶりです。大野糸です。今日は八芳園で、浴衣の撮影に行ってきます。行ってきます。はい、じゃあ、ゆっくりね。さあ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 、いいね、いいね、それぞれ。暑い、暑いですか？暑いわ、暑いわ。頑張って。はい、はい、じゃあ目線を、はい、目線をどっちか見ながら、はい。ちょっと簡単斜めにちょっと振ってもらって、さあさあ、体をこう振るように、さあさあさあ、今もらえました、はいはい、ホリプロチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、大野糸です。これは自分で選びに行きました。いやー、かわいいですよね。これボタン柄なんですけど、あの、私は大野糸、これはボタン、絡み合ってるんです。はい。ピンク色も好きなんですけど、でもボタンの黄緑色の方が好きで選びましたね。花火大会、花火がすっごく大好きで、花火を見るとなんだろう、気持ちがリセットされるというか、なんか楽しい気持ちになるので、やっぱ花火大会に行きたいです。大きい花火、音も大きいし、なんだろう、でかいっていうのが好きなんですね。なんか自分の心も大きくなるような気がして。8月10日からフジテレビの夜11時頃から山田くんと7人の魔女というドラマが始まります。私はそれの小田切ねね役という役で出演させていただいてるので、あの、いやー、キスばっかりのドラマかもしれないです。ちょっとドキドキするような面白いドラマになってるので、ぜひ見てください。そして今もうみんな見てるんじゃないかなとは思うんですけど、アマチュアにも出演させていただいてます。いやー、本当に私が言わなくても面白いんですけど、ぜひそちらも見てほしいです。今後とも、頑張っていくので、大野糸をよろしくお願いします。